こんばんは。7月27日水曜日のバッハプラザです。さて今日も県内公営競技の開催はありませんでした。よって特集をお送りします。今回は川口大都4月の2開催の振り返り。まずは4月13日から15日の3日間にわたって行われ、真中大輔選手の優勝で幕を閉じたテレタマプレゼンツ川口ナイトレースをご覧いただきます。予選競争スタートしました。ハンデゼロでは木村が飛び出しました。4番の石沢も好スタート、ハンデゼロに迫るダッシュを見せました。そして20戦からは5番の真中が先手、まくってくるのは山浦。山浦のまくり食い止めるか真中、この3コーナーの動き、3番の早津の内を狙ってバイクを引いた外から山浦のまくり、最後方から五十嵐。レーサー2周回目、先頭は1番の木村、2番手には押田がつけています。3番手には宇佐和彦、さらには3番の早津、インコースから攻めてくるのは5番の真中大輔。ここで3番早津を攻めに行く3コーナーから4コーナーでありますが、さあどうか、なんとか4番手に上がってきています。木村押田のペース、残りは4周回、3番手に宇佐和、4番手に5番の真中がつけています。さあ五十嵐も着々と上がってきています。現在5番手の位置、宇佐和がブロック、5番の真中バイクを引いた、外から五十嵐が5番の真中に迫ろうとしています。4コーナーの立ち上がり、残りは3周回です。結構ハンデゼロゼロのペースは良さそうだ。木村が快調に飛ばしています。押田が2番手の位置、3番手は牛沢、4番手に真中、そしてインコースから7番の五十嵐でありますが、ここは抑え込んだ5番の真中、3番手牛沢が後続をせき止めております。さあ真中が攻められるかどうか、残りは2周回終盤戦、ここで入りきれない、外から五十嵐のまくり、五十嵐のまくりやや大回り。さあここは前のペースが良さそうだ。木村を押した、そのままいそうな雰囲気は十分です。3番手牛沢和彦、華麗にブロック、残り1周ブルーフラッグ、先頭は木村、2番手に押した、3番手4番の牛沢がキープしています。外から攻める5番の真中、インサイドから五十嵐、インコースから五十嵐、見事に差し切りまして、最終コーナー3番手、先頭は木村、2番手押した、3番手五十嵐、体勢固まってゴールイン。ここは前々のレースになりました。準決勝 B スタートしました。ハンデゼロでは外から3番野田が渾身のスタート構成だ。 20m 線から5番の真中も好スタートを切っています。まずは3番野田が主導権を握ります。2番手では金子、3番手5番の真中、真中が速攻から早くもゼロ戦勢に追いついた格好だ。大きく遅れを取ったのは相馬と川原であります。先頭は野田光弘、2番手は金子のインコースから、5番の真中がインサイドから捉えました。この1コーナーで真中が2番手に上がっています。3番野田のペース、2番手から5番の真中、そして3番手に金子はつけています。さらには4番手に高塚義明という並び、先頭2番手の間隔は3車身ぐらい、3番野田の主導権になっています。真中が2番手の位置、残りは4周回、3番手には金子の外から4番高塚義明のまくり、くるっと小回りは1番の金子和弘、現在3番手争いは4番高塚と並走しています。さあトップ争い、真中が内を刺そうとしておりますが、わずかに野田光弘が先頭です。3番野田がこらえています。先頭は野田、2番手に真中大輔、相当から高塚も迫って、残りは3周回。さあどうか、先頭争い、わずかに野田が優位に運んでおります。真中2番手、その真中に並びかける勢いが4番高塚義明、3番手前の3人が一塊になっています。バイクを外に出しました5番の真中、もう一度インコースを狙おうという真中、ここで3番野田を捉えました。残り2周回で真中が先頭に立ちました。野田は2番手に交代しましたが、おっと5番の真中が大回り、やや膨らんでしまいました。もう一度よみがえりました。野田光弘が先頭だ。5番の真中2番手の位置、外から対応並べる4番高塚義明。さあ先頭争いは野田がリード、野田がリード、真中が内を攻めようとしている。さあ残り1周回、ここで真中が入って先頭を奪った。先頭真中、2番手は野田、相当から高塚義明。さあ前の3人固まっている、固まっている。5番の真中わずかに先頭だ。外から高塚義明、一歩交代は野田光弘、先頭は真中、先頭真中、外から高塚義明、高塚並んでいる、真中滑った、高塚並びかけても届かない。
第6レーススタートしました。20メートル線のスタートはセンターから4番の平塚、好スタートを切りました。10メートル前の2番の柴山を叩いていきました。4番の平塚、2番手からの競争になります。1番人気の青木春近、うまく内をすくって柴山を捉えて3番手に上がりました。先頭は木村、2番手には平塚、青木春近3番手、中段から外を攻めてくるのは小林瑞希、今4番手に上がろうというところ。レーサー2周回目、この1コーナーでは平塚は先頭に駆け上がっていきました。木村をさばいた平塚、さらには3番手からくるっと小回り青木春近、このバックスレッジ側では木村をさばいて青木はさらに2番手まで前進に成功しています。4番の平塚の主導権です。青木が2番手の位置、そして3番手には木村義則、残りは4周回、平塚がペースを掴んでいます。なかなか青木が行きたいコースへ回ってきたぞ。中山光現在4番手の位置、最後のコーナーに向かっています。先頭平塚、先頭平塚、1番人気の青木はどうやら2番手まで、まもなくチェッカーフラッグ、平塚押し切ってゴール。3番手は7番の小林か。挑戦 A7 レーススタートしました。20戦のスタート争いは4番の広瀬好スタート、7番の神山も好スタート、 10m 前の中山を叩いて、さあ中山にとってはここからが勝負であります。先頭は押した、2番手に篠崎がつけています。3番手に広瀬正光、4番手には5番の池田、内をついてくるのは神山、この3コーナーでは4番手に上がってきています。まくって3番の中山が今5番手まで上がってまいりました。押したが逃げています。篠崎稔がさあ射程に捉えました。先頭争い、ここで切り返しの体勢から1番の押したを捉えにかかります。篠崎稔が先頭に立ちました。3コーナー篠崎が先頭であります。2番手に押した、3番手には4番の広瀬正光、その後ろには中山徹、4番手、残りは4周回、中山徹は今5番手の位置を回っています。その前に7番の神谷田匠、先頭は2番の篠崎ミドル、2番手に押した、3番手には4番の広瀬正光、広瀬がぐっと外からアプローチ、1番の押したをかわしたる勢い、ここで広瀬が前に上がった、そして3番手には押した、4番手には神谷田匠、先頭は篠崎ミドルであります。2番対4番広瀬、開けて最終コーナーでは篠崎に迫ろうとしていますが、先頭は篠崎ミドル、外から広瀬、外から広瀬、やや滑った、篠崎を押し切った。第8レーススタートしました。1番のぶさはちょっと遅れた、 10m 線から3番森谷好スタート、のぶさまを叩いていきました。3番の森谷の主導権になります。そして後ろの方からは6番の五十嵐が早めに2番手に上がろうとしています。ついていくのが5番の斉藤、まくってくるのは黒川京介です。先頭は森谷、そして2番手には粘るのぶさは、インコースからくるっと小回りは6番の五十嵐であります。ゴールスレッジ側では五十嵐が2番手に上がりました。競争は2周回目、森谷の主導権です。2番手6番の五十嵐、そして5番の斉藤が外を使って6番の五十嵐に並びかけています。ここで3コーナーでは斉藤と五十嵐がほぼ同体の状況で、3コーナーから4コーナーのカーブ、5番の斉藤がまくり切りまして2番手に上がっています。先頭の森谷まで伸び込むのか、残りは4周回、後ろから黒川のまくりはどうか、この1、2コーナーでは中段まで上がってきています。そして先頭は2コーナーで5番の斉藤が3番森谷を抜き去ってトップに上がっています。2番手や森谷、さらにはぐっとカーブで差を詰めてくるのは五十嵐、そして4番田中は掛川と黒川が横並びの状態で4コーナーを立ち上がっています。残りは3周回、5番の斉藤がトップであります。2番手は森谷、さらには外から太陽を並べる、五十嵐は滑っている、4番手は掛川、その後ろ万事キュースは7番の黒川京介、2番手は森谷、優勝戦圏内を守るのか、先頭5番の斉藤トップでゴール、2番手は内外広がってゴール。第8レース優勝戦スタートしました。1番の篠崎ちょっと遅れている、 10m 線から真中がスタートを叩いていきました。青木もさらには5番の森谷も迫ろうとしていますが、さあ青木を差し返すのは篠崎ミドル、やや滑った青木春近、先頭は2番の真中大輔、真中がトップスタートから先頭を奪いまして、さあ優勝へ突き進むか、競争は2周目に入っています。真中が先頭です。そして大きなコースを通りまして5番の森谷が上位を伺います。先頭は2番の真中大輔、真中の主導権です。2番手に篠崎稔、5番の森谷、3番手4番手青木春近、その後ろには6番の平塚、さらには7番の斉藤が続いております。先頭は2番の真中大輔、
篠崎実が2番手の位置。ちょっと真中が怪しくなってまいりましたが、篠崎も滑っている。3番手は3番の青木春近、5番の森谷を捉えて攻め上がってまいりました。先頭は真中、先頭は真中、1番の篠崎は2番手の位置。さあ残りは3周回、真中この 1,2 コーナーしっかり回れるかどうか。ここはしっかり立ち上がっています。篠崎は2番手の位置、青木春近3番手、4番手には5番の森谷という並びになっています。先頭は2番の真中、真中がレースを牽引している。2番手1番の篠崎実、3番手青木春近の体勢で残りは2周回終盤戦です。速攻一撃が見事に決まりました。真中大輔が先頭だ。2番手は篠崎実、青木春近3番手、先頭2番手、その差は三者審。篠崎実がありったけの力を振り絞って、さあまだまだ優勝は現実味があるか。残り1周ブルーフラッグ、真中が先頭だ、真中が先頭だ。2コーナー立ち上がり、ここで2番手を狙ってくる青木でありますが、2番手は篠崎実がキープしています。最年長優勝記録はならず、先頭は2番の真中大輔、通算6回目の優勝ゴールは目前だ。真中が先頭だ、およそ5年2ヶ月ぶりの美酒。テレタマプレゼンツ川口ナイトレース、2日目と最終日は雨が降り、疾走路コンディションとなりました。そんな中、優勝を飾ったのはスタート速攻が炸裂した真中大輔選手、最年長優勝記録の更新がかかっていた篠崎実選手が猛追するも、見事6周回抑え込みました。これで2017年2月以来、通算6回目の優勝となっています。
1000人を超える大勢のオートレースファンが集まり、選手たちに熱い声援を送りました。回しは触れないで。